ハムスターマヤです。今回のフィリピン語のレッスンでは、フィリピンのイディオム、熟語について教えたいなと思っています。日本には熟語がたくさんありますよね。実は私は少ししか覚えてないです。フィリピンにもたくさんあります。私は先週、フィリピンでよく使うイディオム、よく聞くイディオムを20個集めたので、皆さんに紹介したいなと思っています。このレッスンはちょっと長いので2パーツに分けます。今日は10個だけ教えて、残りの10個は次の動画で教えたいなと思ってます。いいですか？では始めます。今回のレッスンは文法じゃないので、早速イディオムの紹介をしたいなと思ってます。では Let's start。 まず1番目はバラッシブヤス。バラッシブヤス。バラッシブヤス。バラというのはスキンのことです。肌です。肌、スキンですね。バラは。で、シブヤスというのは玉ねぎのことです。はい、その野菜です。玉ねぎです。バラッシブヤスは日本語に直訳すると玉ねぎ肌ということになるんですけども、本当の意味はセンシティブな人です。ちょっと言いにくいです。センシティブな人です。英語の発音にしたらセンシティブですね。または、気分がすぐ悪くなる人、傷つきやすい人のことです。いいですか？それがバラッシブヤスです。バラッシブヤスです。2番目のイディオムはマカティアンパア。マカティアンパア。マカティアンパアです。マカティっていうのはかゆい。このかゆいです。かゆいのことですね。マカティです。で、パアっていうのは足のことです。足がかゆいっていうことです。マカティアンパア。マカティかゆい。アンがパアは足のことですね。足がかゆいということです。足がかゆいマカティアンパアというのは外出が好きな人です。家にとどまらずずっと外に出る人です。それがマカティアンパアです。マカティpo ba ang paa nyo? マカティアンパア。マカティアンパアです。外出が好きな人、大好きな人のことです。3番目のイディオムはmay gatas pa sa labi。may gatas pa sa labi。may gatas pa sa labi です。長いですね。may っていうのはあるってことです。マイロンと同じです。多分前回のレッスンで教えたことがあります。may はありますってことです。いいですか？で、ガタスというのは牛乳のことです。牛乳です。いいですか？ミルクですね。で、パはまだのことです。これも前のレッスンで教えたことがあります。自信あります。パはまだのことです。で、さ、ラビというのは唇にです。ラビは唇です。さはにですね。前がタスパサラビは日本語の直訳にすると、唇にまだ牛乳がありますということです。意味はまだ子供のことです。もう何も知らない。まだ大人になってません。子供のことです。May gatas pa sa labi。May gatas pa sa labi です。子供です。では4番目と5番目のイディオムの紹介したいなと思っています。この4番目と5番目の紹介のイディオムはとても大切で、私が一番好きなイディオムなので、皆さんに覚えてほしいなと思っています。はい、ではいきます。4番目はハリギナンタハナンです。ハリギナンタハナンです。ハリギは柱のことです。ナンは助詞ののです。タハナンは家のことなんですけど、そのハウスの方じゃなくてホームです。いいですか？ちょっと意味が違うんじゃないですか？ハウスとホームは。ハリギナンタハナンというのは日本語にすると、家の柱ということになるんですけども、意味はお父さんのことです。いいですか？パパですね。father です。ハリギナンタハナンは father のことです。いいですか？で、5番目はイラウナンタハナン。イラウナンタハナン。イラウナンタハナンです。イラウというのは光です。light のことですね。英語にすると光です。で、ナンは助詞のので、タハナンはさっき説明したように
本のことです。ilaw ng tahanan というのは家の光です。意味はお母さんのことです。いいですか？ママです。お母さんのことです。では6番目のイディオムを紹介したいなと思ってます。6番目はmakapal ang mukha です。makapal ang mukha です。makapal っていうのは分厚いってことです。いいですか？ thick のことですね。分厚いってことです。で、ang は助詞の語です。がです。語じゃなくてがです。で、mukha は顔のことです。いいですか？makapal ang mukha というのは直訳すると顔が分厚いっていうことです。意味は恥が知らない人です。恥が知らない人です。7番目のイディオムはmatigas ang ulo です。matigas ang ulo です。matigas というのは硬いということです。hard です。matigas 硬いです。で、ang はがのことですね。で、ulo は頭のことです。直訳すると頭が硬いということです。頭が硬いです。matigas ang ulo 意味は頑固ですね。他の人の話を聞かない人です。頑固、stubborn ですね。他の人の話を聞かない人です。つまり、マヤです。matigas ang ulo です。頑固のことです。8番目のイディオムは、kumukulo ang dugo。kumukulo ang dugo。kumukulo ang dugo です。コムクロというのは動詞なんですけども、現在形としても使えるし、現在進行形としても使えます。意味は湧くまたは湧いてるってことです。で、アンは助詞のがです。で、ドゴは血のことです。blood です。いいですか？で、コムクロアンドゴは日本語にすると血が湧くまたは血が湧いてるっていうことです。が、意味は、めちゃくちゃ怒ってる、とても怒ってる、とても怒ります、腹立ちます、腹が立っていますということです。はい、では9番目のイディオムはmalaki ang ulo です。malaki ang ulo。malaki ang ulo です。ulo というのは頭ですね。ang は助詞のがです。で、malaki は大きいってことです。大きいです。頭が大きいってことです。malaki ang ulo。意味は、野蛮です。前回じゃない、でも前の動画では、野蛮という言葉を習いましたね。覚えてますか？意味は傲慢な人ですね。自慢をするのが好きな人です。偉そうな人です。それがすべて、野蛮ということです。だから、malaki ang uloというのは、自慢好き、傲慢、または偉そうな人ってことです。いいですか？はい、では最後、10番目。10番目はセットになります。2つあります。はい、まずは、makapal ang bulsa。makapal ang bulsa です。makapal というのは分厚いです。thick のことですね。さっき習いました。makapal は thick ですね。分厚いです。で、ang は助詞のがで、そして、bulsa はポケットということです。makapal ang bulsa というのはポケットが分厚いということですね。意味はお金を持っている人、たくさん持っている人ということです。makapal ang bulsa です。で、その反対は butas ang bulsa。butas ang bulsa です。butas というのは、穴があるということです。で、ang はが、で、bulsa はポケットです。ポケットに穴があるってことです。日本語正しいんですか？ポケットに穴があるってことです。意味はお金がない人です。全くありません。私です。butas ang bulsa、お金がない人。makapal ang bulsa はお金をいっぱい持ってる人です。はい。では、今回のレッスンはここまでにします。パーツ2は次のレッスンにしますので、楽しみにしてください。今回習った英語じゃなくて、熟語をフィリピン人の友達に使ったら、多分そのフィリピン人の友達がとても喜んで驚くと思うので、使えるチャンスがあったらぜひぜひ使ってみてください。はい。では、maraming salamat po. Paalam and おやすみなさい。